けば別れると刺さったままの割りガラス二人でいたって寒いけど嘘でも抱かれりゃ暖かいわさび溝隠れ道
海軍第7艦隊音楽隊の皆様でございます。米海軍第7艦隊音楽隊は世界に11隊ある米海軍艦隊音楽隊の一つで、西太平洋全域で艦艇、基地、外国要人用の行事をはじめ、多くの地域交流行事で音楽シーンを行っていらっしゃいます。
77回黒船祭開催おめでとうございます。私たちも今年、10回目の黒船参加となります。10回分の年を重ねてまいりましたが、私も元気、皆様も元気、町も元気を合言葉に、そして願うこの気持ちに変わりはございません。今日も皆さんに元気を届くように、みんな行くよ。はい、それでは、私たちの町の歴史を歌いました下田開国参ります。踊り子構え。黒潮香る風町港、沖に見えるは蒸気船、日本の夜明けの祝砲に桜舞います昇華組、それ日本一
じゃあそれをね。
ありがとうございました。